なんだ。でもブラックバードがマフラーを交換してどんな走りに変わったか楽しみね。うん。の走りすごくラフだ。初めて見るよ。この Z の音をかき消してブラックバードの音が飛び込んでくる。俺この音知ってる。え？っていうかこういう音を出すんだよ。 Z も最高に乗れている時に。戻ってくる。しばらく失っていた走りに対するモチベーションがはっきりと。キセノン系のヘッドライト。速い。フロントに RGO のステッカー。ショップワークスの車がおもろいやんか。何はナンバーでえらくいい音させているランエボ。どうやらこいつがそうらしいな。試してみれば。5分も一緒に走ればわかるでしょ。まあな。お前が組んだ初めてのエンジンの調子を見るにはちょうどいいかもな。この車は速い。雰囲気が違うんや。東京来て初めて本物に落たれ。鬼のようにスラロームしていくわ。すごいわ。これは爆発が違う。なるほど、これが噂のランエボか。いいね、ついてくるね。ちゃんと。せや、思い出した。 RGO チューター、太田川蔵の RGO スピードファクトリー。最も成功したチューナーの一人や。追い上げてくるこの音。そう、山本が睨んだ通り、こらしげの音だ。FD か。腕は中の下ってとこか。後ろのベンツやる気かよ。やったれやったれ。よし。もうそんな年じゃないか。どうしたの。後ろ追いついてくる車がおるわ。このスピードに追いついてくる。こっちより速い。会えるよ。お前次第でな。お前の会いたい気持ちが本当ならそういう車なんだ。何はナンバー。そしてこの音、ブラックバードと同じ音を出している。今秋代ってやつが乗っている。弟と同じくらいかな。L28 回ツインターボ、600馬力を叩き出す S30Z や。 L 型で600馬力。信じられんやろけど、ほんまなんや。あれが北見チューンの悪魔の Z や。
れれば待つ、追いつけば離れていく。こっちの速度に合わせ、まるでここでのルールを教えてくれるように。ベル型ツインターボ600馬力。これ以上はついていけ。悪くないよ、お前の車。パワーに頼らない職人的な走らせ方もいい。だが首都高には首都高のやり方がある。モアパワーだ。そしてモアトルク。小賢しい理屈なんか一瞬で飛ぶわ。モアパワーにモアトルク。気を抜くと一気に置いてかれるよ。大丈夫、向こうはまだ全開モードやない。まだこっちが鳴らし中ってことで気ぃ使ってくれてんのかな。こんな時でもリセッティングですか。とりあえずモニター見てるだけだよ。レブオーバーしてない？なんとかな。6500キープで。あの車すごすぎ。前に乗った時と違うけど、デフ周りとか何かやった？おお、鋭い。輸出用のファイナルギアに組み替えた時にトルク配分も変えたんや。本来やったら50対50なんを前35、後ろ65に固定してある。で、どうなるわけ？速くなるの？どうやろう。でもコントロール性は上がったわ、間違いなく。湾岸に入る。ハイギアードの輸出用ファイナルギアでリミット8000まで回していく。オッケー、ナラシの最終仕上げ、本物かどうか踏み切ってよ。いよいよ本気で来るぞ。Z 合流。これで役者は揃ったわけや。おお、ただ即駆け引きなしで踏み切りが。600馬力の L 型ツインターボと700馬力のフラット6ツインターボ、両方ともロスの多いモンスターマシンや。対するこっちはたった450馬力。4速8000回転、回せば回すほど軽なるこのフィール。5速。今まで5速で8000回れば265キロやった。それを約 15% アップのハイギアードのファイナルで8000回して300キロ。たったの450馬力でこのランエボを300キロに持っていく。伸びる、回転が軽い。来たな。早いですよ。4つの力で地面を蹴りつけるんや。コーナーを前に立ち上がるこのトラクション、速さを突き詰めれば4駆しかないで。どうや、2駆の車はコーナー真ん中からまっすぐアウトに踏むしかない。その内側にこっちは入れるんや。なんて加速なの。山本社長が言ってたけど、あれ本当に450馬力？エンジンなんて本当に不思議なもんでな、理論や理屈なんかで割り切れないとこがあるんだよ。いい加減に組んだエンジンが結構いい調子で回る時もあるし、ひたすら緻密に手間と時間をかけてもその割に報われないこともあるのよ。どこをもって満足とするのか、何をもって終わりとするのか。
水温全て OK。 どうする？ふむ、このまま一気に蹴りつけたる。早い、いや早すぎる。Z が来る。やられた。思いっきし抜かれた。ほんま、このまま？まさか、逃がすかい。富永さんはドライブコンピューターにスペシャルプログラムを入れてくれたんやろ？入ってるよ。転換も年長も限界まで追い込んだのがブースト 1.8 キロで500馬力オーバーでも、それは10秒しか持たないって。10秒か。うん、10秒。富永スペシャルのプログラムは10秒踏めば壊れるっちゅうことか。言い換えれば、その10秒間は未知のパワーが見られるってこと。踏んでみる。よっしゃー。一瞬で250キロ、すごい中間加速や。なんであそこまで踏み切れる。もう一瞬も後がないような。今のでも4秒ちょっと、まだいけるよ。抜かないで踏み続けて。やっぱランエボは200キロ超えるとナーバスやわ。ショートホイールペースがアダになるし、腰高感が出てフラスクで。気のせいよ、ドーンと安定してる。ほら後ろ、ブラックバードが迫ってきた。初めて知る家族。ただ速いとかそれだけやのうて、何かと引き換えるような不安な感覚。10秒までの命。ってのは矛盾した人種でな、心の底のどこかで望んでるとこがあるんだ。手塩にかけたそのエンジンが壊れるものが、積み上げたものが壊れることによって何かがわかる。それが知りたくて仕方がないんだ。速さへの飽くなき欲求、それがチューナーって人種なんだよ。ここまでや。これ以上はもうテンションが続かんわ。終わりや。もしこのエリアに約束事があるなら、たった一つ、それは走るも降りるも自由ということ。それなりの時が来れば自然に降りてしまうものだと思っていた。それが自然だと、このZに出会うまでは。120キロ平均で走る一般車の中を最低でも200キロのスピードでスラロームし、一瞬のクリアで即250キロオーバー。ほんの少しのステアとスロットルコントロールで第一車線から第三車線に一気に飛ぶ。やわなセッティングじゃとても踏めない。 Z が遅れている。感情の C1 も悪くない。だが
やはりここにはかなわない。絶対ここは飛び切りなんだ。ここで引くわけにはいかない。この湾岸線でブラックバードが速い。離される。圧勝だな。ブラックバードが上だ。